髪を切って人生が変わった坊主の野球部が美容師として髪のイメージを変える情報をプレゼンツ。そんなこの私内田がお送りします。はい、こんにちは、みちゃんチャンネルの内田です。今回はですね、梅雨ってところでやっぱりうねりが出たりとか広がりが出たりとか、もう梅雨のこの湿気嫌だって人のための動画です。自分の癖をどうにかしたいと思っている方におすすめなのが宿毛矯正だったりとかストレートパーマなんですけども、ストレートパーマってシャキンってなっちゃうんだよねとか、やっぱ私がダメージしてる髪にやったらもっとチリチリになっちゃいそうって方が多いんじゃないかなと思います。でも今回お伝えする内容を見ていただければ、ストレートパーマ宿毛矯正でシャキンってしないオーダーの方法が分かったりとか、自分の髪の毛に必要なのかどうかっていう判断する基準だったりとかっていうのもお伝えしていきたいなと思います。今回はそういった方のお悩みっていうのを解決していきます。動画の流れとしては、最初にシャキッとしないストレートパーマのオーダーの仕方っていうのをお伝えします。こういう風にやるとなりにくいですよ、こういう風にやったら全然シャキッとしないで柔らかく宿毛矯正くれますっていう方法、秘伝の術みたいなのがあるので、それをちょっとお伝えしたいと思います。で、2つ目にですね、実際のお客様のビフォーアフターなんかを見ながら宿毛矯正ストッパーに関するよくある質問っていうのがあるんですね。もう一回これ聞かれるなみたいな、すごいそこの勘違いだったりとか誤解っていうのを解きながらちょっと質問にも回答していきたいなと思います。で、最後にまとめとして、動画の内容で一番大事なことっていうのをお伝えしていきたいなと思いますので、今日はシャキッとしない宿毛矯正のオーダーの方法でイメージをチェンジします。はい、では早速やっていきましょう。今回はですね、しっかり台本をちょっと練ってきてるので iPad 見ながら喋っていこうかなと思うんですけど、まず一番最初のオーダーのやり方というところですね。ポイントがですね、4つあります。宿毛矯正のポイント4つありますので、その4つを1つずつ説明していきます。で、1つ目なんですけど、いきなりちょっと専門的な話にはなるんですけど、システアミンから血をっていう流れでお薬をやってほしいって美容師さんに伝えることです。はい、どういうことって感じですよね。もうこれはね、美容師が聞いてもうんってなると思うんですけど、まず宿毛矯正のお薬って1個じゃないんですよ。皆さん誤解されてるところがあって、大きくざっくり分けると醤油と塩みたいに、システアミンっていうのとチオグリコール酸っていうので2つ分かれてます。で、癖をきれいに伸ばすために必要なことっていうのは、弱い薬で長い時間置くことなんですね。癖が強ければ強いほど強い薬を使うのではなくて、弱い薬で長時間じっくりコトコト煮込むようなイメージでやってあげることによって、髪の毛がそこまで傷まずに伸びることができるんです。そのために薬をシステアミンっていうのを先に塗ってほしいんです。そうするとどうなるかっていうと、システアミンの薬っていうのは反応が遅いんですね。で、じっくり入っていくんですけど、血をベースのお薬っていうのは結構反応が早いんですよ。で、カラーとかもともと宿毛矯正とかしてると、その部分がすごい傷みやすかったりするので、最初はシステアミンベースで塗ってほしいんです。で、その後に血をベースを重ねることによって、傷みにくいし、じっくりこうスッと伸びることができます。イメージ的には火加減とかと一緒で、まあ、お肉焼くってなった時に強火でバッてやっちゃうと表面だけ焦げて、なんか火入んなかったりするじゃないですか。あれと一緒で、まあ、アルミして弱火でこうじっくりコトコトってやった方がじっくりじゅわーっと火が入ると思うんですよね。で、最後に表面だけ強火で焼くよみたいな、あんなイメージで宿毛矯正もやってて、まあ、基本的にタンパク質なので、まあ、お肉とかも一緒なんですけど、弱い薬で長時間置くことによって癖は伸ばせますし、ダメージも最小限で済みます。まず前提としてこれを美容師さんにできたらちょっと伝えてほしいなと思います。で、そのオーダーするときにやっぱり自分の癖っていうのも知ってないといけないので、2つ目のポイントとしては、自分の癖の場所、強さが強いところをしっかりと知っておくっていうところですね。で、3つ目なんですけど、自分の癖の種類を知っておくっていうことによって、まあ、若干薬の方針が変わったりもするので、それもちょっとお伝えしたいなと思うんですけど、自分がどういう癖のタイプかっていうので見分ける方法があって、まず水で濡らして癖が出るか出ないかです。で、濡らして癖が出るタイプの人っていうのは、癖が波打ってるタイプか、宿毛手ってこう縮れてるタイプの髪質の方です。で、原因としてはこれ毛穴の歪みなんですね。毛穴がまっすぐでものに対してこう髪の毛がフッて入ると、まあ、ストレートになるじゃないですか。でも頭皮に対して毛穴がちょっと斜めったりするとこう曲がって生えてきたりするので、それで癖になったりします。今自分で髪の毛を濡らして癖が出るなって人で、波打っている感じだったら波状毛って言われるもので、ちょっと縮れてるなって感じだったら宿毛っていうタイプになります。で、このタイプの人はですね、結構癖強かったりとかタンパク質のムラっていうのもあったりするので、
使用ベースの最初に言ったちょっと反応が早い方のお薬を使ってあげないとより伸びにくかったりもするので、そこは美容師さんと相談しながら今の自分の髪質こうだと思うんですけどって伝えてあげることによって失敗のリスクっていうのも防げると思います。で、水で濡らして癖が収まっちゃう人っていうのは、粘点毛といって癖がこうねじれてるタイプ、毛穴から出た髪の毛が波打ってるんじゃなくてこうねじれてワープしたループしてるような感じになっている髪の毛で、このタイプの人はですね、システアミンって最初の反応が遅い方のお薬を弱い方で長時間置いてあげるともうびっくりするぐらいサラサラになります。もうこんな感じでもうバーってなるんで、すっごい柔らかくできるんですよ。このタイプの癖の人は特に歯垢矯正やってもシャキンとしにくいですので、まあ安心してもらって大丈夫だと思います。さっき言った1番目の方法、オーダーの方法をしっかり伝えてあげれば大丈夫です。で、4つ目なんですけど、これが全ての まとめになるんですけど、今回言ったこの方法3つ、治療システムからの治療ベースでやりますよっていうところとか、自分の癖の場所をしっかり知ってそれを担当に伝えることだったりとか、3つ目の自分の癖の種類っていうのを見分けてそれを担当にも伝えてあげること、この方法をしっかりと実践すること、もしちゃんとこう担当の人に勇気を持って伝えることです。このコメントでもあったんですけど、美容師さんにそういう風に言ったら嫌がれるんじゃないかとか、なんか自分のやり方があるからどうちゃらこうちゃらとかっていう風に言われそうで怖いですって人もいたんですけど、僕逆だったらそういう風に言ってくれる人っていうのは昔嫌だった宿毛矯正が怖いとかちょっと不安だなっていう経験がある人、もしくは初めてやる人でそれぐらいちゃんと調べてきてくれてるっていうことなので、僕は逆にそういう説明をしっかりしてあげて納得してもらえるようにすることができます。で、それを逆に無限に扱って、いや俺のやり方があるからみたいな感じでやっちゃう人っていうのは、逆に自信がない人だと思うので、それを逆に見分けて、あ、この人じゃないなっていう判断基準にしても僕はいいかなと思います。で、この話っていうのはもう宿毛矯正に詳しい人だったら全員共通してて、とっても髪の毛のこと原則原理みたいなところなので、絶対にこの理論ですごい大きく違うってことはないので、ここはね安心してもらって逆に美容師さんに伝えてもいいんじゃないかなと思います。で、この後ですね、ちょっとよくある質問を軽くざっと答えてまとめっていうところに行きますので、ぜひ最後までご覧いただけたらなと思います。で、ちょっと動画の尺も長くなってると思うので、よくある質問っていうのを先にバッと答えちゃうんですけど、まず自分に必要かどうかわからないっていう人この中にもいると思うんですけど、自分の癖をどうすればいいかっていう風に判断するための動画、診断動画っていうのがあるので、この概要欄に貼っておきますので、これを見ていただけると自分の癖に対してどうすればいいかっていうのがわかります。これはちょっと概要欄を見てください。で、2つ目よくある質問なんですけど、宿毛矯正ストッパーのダメージってどんなもんなんですかみたいな。で、結構ですね、今回のそのシステアミンから治療っていう流れでやってあげるとかなりダメージは抑えられます。で、宿毛矯正ストッパーのダメージってもうやってる部分にもう一回重ねたりとか、こうカラーとかブリーチとか白髪染めとかやってるところにやるからめちゃめちゃ痛んだ感じがしたりとか、長時間置かないといけないものを強い薬で短時間やったりするからすごい痛んだりするんですね。なので基本的にはもう弱い薬でじっくりコトコト煮込んだら絶対そんなことはないので、想像してるよりダメージしないです。もう多分出てると思うんですけど、こんな感じでできるので、ここは本当に常識をアップデートしてほしいなと思います。で、3つ目はですね、逆にじゃあ自分の今の髪の毛のダメージがありすぎちゃってできないんじゃないかって思ってたりとか、もしくはできないですよって美容師さんに言われたパターンなんですけど、ここに関してはちょっと見てみないと分かんないっていうのはあります。で、簡単な見分け方としては、髪の毛濡らした時に髪の芯があるかどうかによって僕はちょっと判断してるんですけど、これちょっと一般の方にはもしかしたら分かりづらいかも分かんないんですけど、濡らしてこう髪の毛に芯がある状態、毛先がテロテロになってたらそこはちょっと難しいかなと思います。これは何回かね、いろんな髪の毛を触ってみないと判断基準としては難しいと思うんですけど、でもその濡らして芯があるかどうかによってかけれます。で、ブリーチとかもそうなんですけど、宿毛矯正をした髪の毛にブリーチするのは結構ハイリスクですけど、ブリーチしてある髪の毛に宿毛矯正をかけることはできます。で、あと最後の質問なんですけど、結構量が気になるからストッパー宿毛矯正したいって人が意外とコメントで多いんですけど、基本的に癖がないならやる必要はないです。で、量が多いから収まると思ってかけるとしたらそれは結構間違いで、それはもう普通にカットで量取った方が絶対いいので、なんかシンプルに量が多いのを宿毛ストッパーしてその厚みがなくなるってことは、ボリュームがトップになくなってるってことなので、まあカットかなと思います。ここはちょっとね、美容さんに言ってちゃんと上手い人ねやっていただけたらいいかなと思います。で、この後はまとめにちょっと入っていきます。はい、川
がでしょうか、今回はですね、宿毛矯正でシャキンとしない方法っていうので質問だったりとかオーダーの方法っていうのをお伝えしました。で、まあ、まとめとしてはですね、あくまで今回伝えた内容の目安の一つってやっぱり自分が結局癖が気になるかどうかっていうのが、まあ、一番大事ですよね。結局やった方がいいのかどうかっていうのは他人が決めることじゃなくて自分がどうしたいかどうなりたいかによって変えるべきであって、あ、ここの前髪の癖気になるなと思ったらやっていいと思います。やっぱり、まあ、無責任なことは言えないし見てみないと正直わかんないんですよ。こうみんな一人それぞれにこうお医者さんとかがじゃああなたの病名は何ですよって見ずに言えるかどうかっていう話なんですけど、まあ、言えないじゃないですか。そこと一緒でやっぱりその癖の種類って人によって部分的に違ったりもするんですよ。ここだけ過剰毛でここだけ縮毛でとかっていう人もいたりするので、その人に合ったお薬っていうのはやっぱりまあそれぞれ違ったりはします。なのでやっぱりね、特別な人を調べていくっていうことも大事ですし、だから今回の動画を通して、まあ、宿毛って意外とシャキンとしないんだな、そういう風にオーダーしたら大丈夫なんだなっていう風に印象が変わる、まあ、手助けになればいいなと思います。でもしね、まあ、この動画でも質問答えきれてないのあると思うので、まだまだ分かんないことあったらコメント欄に書いていただいて、いただければあの動画を全部返していきますので、ぜひね、あの書いていただけたらなと思います。こんな感じですね、僕のチャンネルでは髪とか美容のイメージをチェンジするような内容っていうのを発信しております。もっと綺麗になりたいとか、もっと可愛くなりたいとか、髪型診断とかもありますので、イメージを変えたいなと思っていただけた方は、ぜひチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。ではまた。